みなさんこんにちは、みのりんです。今日はじゃじゃん、生理用ナプキンを手作りしてみました。環境に優しい、肌によくてかぶれづらい、簡単に作れるっていうことで、結構前から生理用ナプキンにちょっと興味を持っていましたので、いろんなサイトを見たり本を読んだりして今回は手作りしてみました。まあ完璧じゃないんですけども、それっぽい形にはなったと思います。それでは早速始めてみましょう。はい、ではまず生地を用意します。何層かに分かれていて、一番上の肌に当たる部分はコットンを使うべきだと書いてありました。そして中の素材とかにはネルとかパイル生地とか吸収する素材を使うといいと書いてあったので、今回はコットンネルっていう素材のものを購入しました。コットンなのですごく肌触りがいいのと、同時に吸収力もある素材です。まず最初に縦20センチ、横15センチぐらいで切っていきます。これを折ってまた折ります。こんな形に切ります。はい、これでベースの形ができました。これともう一枚全く同じ大きさのものを作ります。はい、こちら2枚同じものを作りました。次は6センチ ×17 センチぐらいの大きさのものを切ります。折って角を切り落とします。はい、これが中に敷くものとなります。これをもう1枚同じ大きさのものを切ります。はい、2枚ずつできました。生地をこうやって重ねて縫って、ここにつけて使っていくんですけども、中に吸収剤を入れることもできます。で、今回はタオルの切れ端を使おうかなと思っています。他にもいろんな吸収素材はあるので、好きな素材を選んでいいと思います。今回は100均で買ったタオルを使っています。このタオルをこれよりも少し小さめの大きさに切っていきます。はい、タオルをこの中に入る大きさに切ってみました。ではこれを全部縫い合わせていきます。まずはこっちから縫い合わせていきましょう。針を使うときは気をつけてください。今回は赤い糸を使っていきます。ではこれをブランケットスティッチで縫っていきます。私もあんまりお裁縫とかしたことがないんですけども、さっき YouTube 動画をいっぱい見て勉強してきました。まずは ブランケットスティッチをこんな感じで横に進んでいくように縫っていきます。針に糸をかけてこうやって通していきます。これを繰り返していきます。はい、ブランケット縫い完成です。一周縫い終わりました。そしたら今度はこっちをこうやって重ねて一周縫っていきます。長細くちょっと切ったので、これをここにつけて縫っていきます。これがあるとこうやって固定できるようになるので、本当はねゴム素材とかまた違ったリボン素材とかがあればよかったんですけど、ちょっと買い忘れてしまったので、そのまま同じ生地を使っていきます。30分ぐらいかかるので、動画でも見ながらゆっくりやっていきましょう。はい、一周縫い終わりました。ではもうすぐで終わりです。最後にこのスナップをこことここにつけていきます。一つはこうやって外側につけて、もう一つは内側につけます。はい、これで生理用ナプキンの完成です。ではせっかくなので、どれぐらい吸収力があるのか試していきたいと思います。では本物の生理用ナプキンと比べていきたいと思います。で、触った感じですとね、やっぱりこっちの方が厚みがあるので吸収力が高そうな気がします。食紅入りの青い水を用意しました。まあ、本物の赤色にしたりするとちょっとリアルすぎるので、青でいきたいと思います。そして注射器を用意したので、同じ量の水を少しずつ同時に追加していきたいと思います。そして全体的にどれぐらい吸収力があるのかとか試してみたいと思います。では1回目、はい、同じ量になりました。ではまず1回目、
きます。1回目でどうでしょうか。あ、まだ全然後ろ大丈夫みたいです。こっちの方が吸収力はありますが、こっちもまだまだいけそうです。それでは2回目、では2回目いきます。せーの、どうでしょうか。あ、ちょっとうっすら青色が見えてきました。2回目でも結構もう底ついてきましたね。生理用ナプキンの方はまだまだ大丈夫そうです。それでは3回目いきます。せーの、これで結構厳しいんじゃないでしょうか。底がつきましたので、これ以上はちょっと危険かもしれないですが、こっちはまだ全然大丈夫です。生理用ナプキンの方も相当濡れてきたので、まあ、これぐらいになったら両方とも買い替えるべきじゃないかなと思うので、ほぼ同じぐらい持つような気がしてます。ただこっちもこれは底がついたんですけども、これがまだあるのでパンツが汚れる不安は全くないと思います。あと生理だと本当ここまでみずみずしくはないので、もっと持つんじゃないでしょうか。無理かなと思いますが、一応4回目いきたいと思います。では4回目の注射いきます。では4回目いきます。ほんのちょっとだけ通ってしまった気がしますが、4回目でもまだまだ持っているので、思った以上にしっかりと吸収できます。で今回は中のタオルを1枚しか重ねてないので、すごく多い方とかは2枚重ねたりとか、もしくはもっと大きいものを作ってもいいと思います。なんかいらない T シャツとか布切れとかからも作れるので、もしよろしければ皆さんも試してみてください。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。